今船を引き上げるための車両がこの救助艇を引っ張っています。その救助艇の上にはざっと30人以上はいるでしょうか。多くの移民でですね、すし詰め状態になっています。イギリスでは6日、1日あたりの人数として過去最多に迫る785人の不法移民や難民がドーバー周辺の海岸に到着しました。ここ数日は天気が良く波が穏やかなこともあり、7日にもおよそ500人を記録しました。多くの人がフランスから船で渡ってきていて、イギリス政府はフランス政府に対して沿岸警備の強化を求めています。専門家は今後アフガニスタンから渡ってくる難民も増えると予測しています。